説明できひんから、糸を調べました。これ髪の毛と思ってください。これをね、シャワーでバーっと流していきます。皆さんこんばんは、マリノスケです。三姉妹と私がインフルエンザで寝込んでいました。ということで、ネットスーパーに頼ってます。はい。いろいろね、買ってきたものがあるんですけども、このスーパーの袋、そうですね、8袋分ぐらい、購入しました。卵とか、まあ今、いろいろ映ってると思うんですけど、パパパーっと映ってます。はい。いろいろこんな感じで、ネット注文しました。熱がね、インフルエンザの場合って引いても、熱引いた日を0日として3日間、出ちゃいけないじゃないですか。登校もしたあかんし。まあ、春休みやったんでそこは良かったんですけど。なんで、熱引いても3日間は家出れないということで、ネットスーパーを利用させていただきました。あ、これ菜の花ですね。食べたかったんですけど、なかったんでお惣菜を頼みました。で、これもね、届いたんがね、お昼ぐらいなんですよね。で、ちょっと野菜食べたかったんですけど、いろんな種類の野菜を食べたかったんで、パックのサラダを注文しました。そして、アイスを補充しています。次、だしですね。うどんに使うだし、こちらもストックしておきます。こんな感じですね。はい。そして、次は調味料類ですね。これもね、重いからね、ネットスーパー助かりますね。米油とか、ごま油とか、このドレッシング、めっちゃ美味しかったです。これおすすめ。ごま油の風味とかいうやつ。ごま油好きな人には、めっちゃおすすめです。で、そう、コロナとかね、年末年始に、前の動画でも言ったんですけど、コロナとかね、今回もインフルエンザとかになって、結構そのゼリー類がね、すごい助かったんですよ。だから今回もストックして、補充していくことにしました。調味料も、適当に、本当に適当です。空いてるところに、ペペペって入れていくって感じです。そして、次。これもネットスーパーのやつですね。リンゴゼリー無添加のやつですね。なくなったんで補充しておきました。三姉妹ちゃんが適当に冷蔵庫を開けて勝手に食べてます。そして、バナナ、こちらですね。吊るす収納すると傷みにくいということでやってるんですけど。で、パンも補充します。で、パン屋さんもね、3日間行けないんで、もうネットスーパーのパンを注文しました。そして、このリポビタン D キッズ、これもね、一応、冷蔵庫に、保管しておこうということで、買っておきました。で、お昼にね、このネットスーパーが、12時くらいだったかな、ね、来たんで、お昼ご飯を作っています。みつかんさんの追いがつおですね。そして、蜂蜜、塩。あとは、ビオラルのマヨネーズです。このビオラルのね、マヨネーズ、めっちゃ好きです。もう、なんだろう、他のマヨネーズ食べれないかも。しばらくは買い続けると思います。そして、卵焼きを焼いていきます。お昼ご飯用の卵焼きです。ささっとね、こんな感じで焼いていくんですけど。そして、水分が逃げないようにね、こうやって焼き終わったら、一旦ラップに包んでおきます。こんな感じで。はい。で、型取り、わっかんない、なんだろう、型。もういいや、ごめんなさいね。型を取っておくみたいな。ちょっと誰か代わりに言って。そんで次は、お味噌汁を作っていますね。揚げとわかめが入りました。最初に鰹節入れたんですけど、これはだしですね。もうだしも一緒に食べちゃうスタイルでございます。そんで、お湯沸かしてる間に、数分経ったと思うんで、卵焼きを開けています。こんな感じでね。もう切っておこうっていう感じです。で、この3コインズのね、この引くだけのまな板シート、これめっちゃ便利ですね。リピートして買ってます。もう多分、かれこれ10袋ぐらいは買ってるんじゃないでしょうか。そして次、お豆腐を入れるんですけど、まあ混ぜてる間に型崩れしたら嫌なんで、お豆腐は一番最後ですね。お味噌溶かしてから仕上げにお豆腐入れました。で、この冷凍ネギが余ってたんで、これもパパッと入れました。はい、これでお味噌汁の完成です。そして、ししゃも、焼いておいたししゃもですね。前の日に焼いておいたししゃもと、卵焼きと、スーパーのネットで買った菜の花のおひたしと、という感じでお昼ご飯を済ませました。そして、次、補充していきます。これね、でっかいパックを買ったんですけど、でかすぎて、毎回これをね、持ち上げてってやるの大変なんで、ちょっとね、入れ替えました。前のね、ボトル落としちゃってね、割れちゃったんですよ、蓋のところが。なんで、新しいボトルに、こうやって入れてます。それまではね、なかったんで、めっちゃ入れづらかったんですよね。何言ってんだろう、わかるかな。そう、
あの、え、入れにくないですか？なんかに詰め替えた方が入れやすいですよね。注ぎやすいって言ったらいいかな、洗濯機に。なんで詰め替えてるんですけど。え、これもジェルボールも、パカッて開けて、パカッて、あの、何？掘り込むだけなんで、あの、詰め替えてます。はい、こんな感じで、洗濯機の上に置いています。次、これ買ってそのままやったんで、補充しておきました。バスボールですね、子供たちの。はい。そして、綿棒。こちらも補充していきます。大人用ですね。大人用と、右側にベビー綿棒が入ります。子供用ですね。でもまあ、長女と次女は大人用使ってるんですけど、もうベビー綿棒3畳ぐらいしか使わないですね。あと私のメイクするときぐらい、メイク直しぐらいに使いますね。で、リビングの、収納ワゴンがあるんですけど、そこにこうやって置いてます。次。生ゴミネット。こちらもね、もう買ってそのままやったんで、袋のまま置いてたんで、開けて補充しました。もう買ってね、そのままやったんがね、一番めっちゃなんか結構気になってて、やっとできるって感じです。で、ストローも、こんな感じで補充していきました。はい。やっと動けてますね、これ。インフルエンザで本当に長いこと動けてなかったんで、久しぶりにこんな動いてるんですけど。で、次、紙コップとか補充して、次はこれですね。パン。賞味期限の長いパンです。これも補充しておきました。ラテちゃんですね。そして、これ。これはね、子供たち食べないんですよ。あんまり、なんだろう、おすすめはしないかな。味は好きなんですけどね。体にはあんまり良くないかな。私だけが食べてます。たまに。食べたい時に食べるって感じですね。そして、メラミンスポンジ。これもポコポコ入れて補充しました。次。いつも料理動画とかで出てくる、あの手袋ですね。楽天ルームに載ってるんですけど、それを補充してます。使いやすいように、台所の真後ろに引き出しに入れてるんですけど、残りはシンクの方の下の引き出しに入れました。次、あっちゅう間に、晩ご飯の時間になってますね。はい。晩ご飯作りの様子でございます。おそらく。そうですね。そう。で、冷凍しておいた大根、人参の千切り。こちらをね、スープにしていきます。そして、カットサラダですね。これをね、2パック買ったんで、4人で分けます。1パックを2人で分けるっていう感じですね。これがね、結構便利やったんですよね。こんだけね、人参とかなんやろ、かぼちゃとか、レタスとか、なんかいろいろブロッコリーとか買ってると、結構ね、何？なんて言ったらいいんやろ。買い揃えてると高くつくじゃないですか。だからこの食べきれるサイズで、こんだけバランスよく食べれたらいいなと思って、お惣菜のサラダを買ってみました。そして次、これ、火つけずに、このフライパンの上で焼肉のタレでお肉を揉み込みます。そうするとね、お肉が柔らかくなって、お肉にしっかり味もついて美味しいんです。で、この、並べてから火をつけます。ポイントそこかな。で、色が変わってきたお肉をひっくり返していきます。で、全体ひっくり返して、甘いタケも入れてますね。で、全体ひっくり返したら、最後、野菜にタレを絡めるっていう感じで、最後、ちょっとだけ和えたんですけど。ほんで、ご飯乗っけて、韓国海苔を1人2枚ずつ乗っけていってます。で、お肉を乗っけていって、焼肉丼です。はい、お肉1パックで、4人全員が、焼肉を食べれるっていう素晴らしい、メニューですね。そしてそんなね、インフルエンザ明けって量食べれないんですよ。やから、でも焼肉食べたいということなんで、まあちょっとずつ食べてねっていう感じです。はい、こんな感じでね、ごちそうさまでした。いただきました。はい、次はスキンケアです。お風呂上がり、お風呂入って、最後スキンケアですね。下から上、中から外っていう感じで、このいつもの化粧水ゲルですね。メディプラスゲルでしっかり保湿をしていきます。乾燥予防ゲルなんでね、もう見て、この生え際のギリギリを攻めたりですね、この下まぶたのこのギリギリを攻めたりしてるんですけど。で、最後、余ったものは手の甲にいつものように塗ってます。で、寝る前とかスマホ触ったりするんで、手のひらだけ注ぎます。で、タオルで拭くのも手のひらだけ拭いています。これで、顔と指の保湿できてますね。赤切れとかね、ほんまにないんで、多分これのおかげやと思うんですけど。で、ドライヤーしました。
おまけいきます。おまけ、最後、本当の最後出ますいう時に排水口変えます。1週間に1回ぐらい変えてるんですけどね、最近こちらのね、なんか何これ、排水口カゴみたいなの使ってるんですけど、あのこれはね、前お風呂の椅子ご紹介させていただいた同じシンカテックさんのね、あの会社なんですけど、今まではねこういうの使ってました。楽天ルームにも載ってたやつなんですけど、で今回こちらです、新しいの。これがねめっちゃ良かったんで、ちょっとみんなにあのシェアです、ハピシェア。この銀、純銀がね含まれている、このカゴなんですけど、見た目はねプラスチックっぽいんですけど、プラスチックじゃないんですよ。でこの100均とかに売ってるあのストッキングタイプのんじゃなくて、ちょっとだけ目が荒い感じのこんな感じのネットがあるんで、これをねのさっきのシンカテックさんの会社のこのカゴ、なんて言ったらこれ、名前なんて言うんですかねこれ髪の毛キャッチするやつにこうやってはめます。このねあの1本目のラインぐらいまでネットがいってるといい感じですね。これをもうカポってはめるだけで、ちょっとね口で説明できひんから、糸を調べました。これ髪の毛と思ってください。これをねシャワーでバーっと流していきます。でこれあのまだ販売してないんですよ。幕開けっていう、コメント欄とか、概要欄に載っけとくんですけど、まあクラウドファンディングみたいなもんですね。これにねあの先に購入します。これ4月16日までに入金した人がこの値段で買えます。で特許取った貼るんで、100均で似たようなの出てくるとかはありません。もうこの値段、この一番安い状態の値段は今しか買えないんで、4月16日までです。この、概要欄とコメント欄に貼ってる、URL から、ぜひ購入してください。残りもね700何本とかやった気がするんですよ。だからちょっとね急いでください。結構これもうなんやろね、あの排水口の取るゴミってなんかヌメヌメしてたり、髪の毛をね引っ張って取ろうとしたら途中でちぎれたりとかするんですけど、ちゃんとキャッチしてくれて、ヌメヌメもね全然めちゃくちゃ減ったんですよ。よかったら使ってみてください。